だきます。いただきます。久々ですよ。ね。カフェ焼きそば。車の中大丈夫かね、これ匂わないかね、これ。ほら。年ぶりや。これ新車でしょ、この車。大丈夫かね、匂わないかね。この背徳感で食べるのがうまいんですよ。そうね。車中飯流行ってますからね。この車いい車だ、本当に。ああ、うまかった。結構匂うな、これ。わかります？わかる。いや、わかんない。僕、花飲料わかんないね。結構匂ってる。熱々じゃないですか。どうですか？うわ、いい香り。カレーはやっぱ美味しいけど。これすごい匂いが。いや、いただきます。やっぱ頑張ってる先輩かっこいいな。会員食べました。完食しました。